東京インフォメーションイブニングです。ここからは新型コロナウイルス感染症に関する東京都の取り組みなどを詳しくお伝えしていきます。東京都は先週、総額3413億円となる2020年度9月の補正予算案を発表しました。これは新型コロナウイルスの感染拡大を阻止する対策や経済活動と都民生活を支えるセーフティーネットの強化・充実を図るための施策などについて時期を逸することなく取り組んでいくための予算と位置づけられています。この中から今日は総額87億円が計上されている感染症防止と経済社会活動との両立を図る取り組みの概要についてお伝えします。感染拡大防止を図りながら経済活動を進められるよう予防対策ガイドラインなどに沿った都内中小企業の取り組みを支援するとともに3密回避を前提としたビジネスモデルへの転換の取り組みに対し助成する新しい生活様式に対応したビジネス展開支援に82億円そして業界団体との連携などによる感染拡大防止ステッカーの実効性確保に関する取り組みに2億円そのほか感染拡大防止に向けた専門家派遣や宿泊施設テレワーク利用促進事業にそれぞれ予算が計上されています。続いては新しい日常に即した観光事業を実施するための東京都の取り組みについてお知らせします。東京都と東京観光財団は国内の世界自然遺産登録地のある北海道、青森県、秋田県、鹿児島県と連携した観光振興事業を実施しています。ウィズコロナ時代において密を避けることができる環境への意識が高まる中新しい日常にも適用した旅行先として世界自然遺産への注目や期待が寄せられています。こうした世界自然遺産の魅力を旅行商品の造成などにつなげ事業者を支援することを目的として地域関係者と旅行会社とのシンポジウムを開催します。開催日は2020年10月13日の午後1時から3時まででオンラインで開催します。ここまで東京インフォメーションイブニングでした。それでは最後に業種ごとの新型コロナウイルス感染拡大防止対策のポイントを動画で紹介するデイリーアドバイスをご覧ください。今回はカラオケ編です。歌うときは座席間隔を空け横並びで座るよう来店者に告知を分散利用を促すなどし室内の定員は通常の半分以下に飲食を提供する場合は利用者個々に配膳するなどの工夫をマイクやリモコンなどは定期的に消毒をしてください。新型コロナウイルスの飛沫感染を防ぐために会話の時のしっかりマスクで飛沫を広げないこと職場や会食の場ではなるべく向き合わないパーテーションなどの使用で飛沫をできるだけ抑えることが感染防止にとても効果的です。今こそ行動しよう。新しい日常はみんなで作る。